本当に今回マジでイメージ湧いてないですよね。だからテントもどんな大きさどんな形か分かんないし、寝袋も何なのかとか下に何敷くのか。いやもうテントはね、まずテントの中に立てます。でかい。でかっ。中腰になるとかじゃないんだ。ないです。マジかよ。ジャンプできます。マジっすか。そんなでかいの。建物でも建てるんじゃないか。それが何、ここに収まってるわけ。トランク入ってるよ。トランクか。当たり前でしょ。びっくりした。キャンプギアってすげえなと思って。小型化。しばらく見ないうちにバカになった。どうした。